まあ、両者得点力不足に悩んでたんですが、まあ、こんな形から点が生まれました。まあ、点というのはこういうところから生まれるもんですね。そうですね。まあでも落ち着いてますよね、はい、大島ね、大島、はい、もらったチャンスとはいえ、まあ、J2J1 で合わせてキャリア3シーズン2桁得点をやっている、それだけのスコアラーであるところを見せました大島です。三上のシュートです、札幌、うん、前半